いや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 、とんでもない情報やってきましたね。ということで、どうも皆さん、こんにちは、ミザでーす。ういうい。本日はですね、こちら、7月決戦星の五戦場についてっていうニュースが急にやってきまして、なんじゃらほいと、これなんやって思ったんですけど、蓋を開けてみたらね、なんかすごい気になる情報がいっぱいありましたよ。はい。ということで、見ていきたいと思います。五戦場のボスの HP の変更とかもありましたね。ついに来たかって感じだったんですけど、こんにちは、運営事務局です。グランブルーファンファンタジー公式ツイッターにて告知いたしました通り、イベント決戦星の五戦場は7月16日から7月23日に開催を予定しております。本イベントについての前回からの変更点を事前にご紹介いたします。ということで、今のうちに準備整えとけよーっていうような感じになってますね。これが出るってことは役上来るんじゃね土のさ、リミテッド武器のさ、役上スキル、ペイ&ストレインとか、ハルモニアとか、クリムゾンスケールとか、そのあたりの役上系がもう、これ役上来たら届くわーみたいな感じになるかもしれねえぞ。テンション上がるね。はい。で、難易度エクストリームプラスのボスについて、これはあれだね、肉集めのやつだね。敵の HP について、難易度エクストリームプラスのバトルに登場する敵の HP を以下の通り変更いたしますと、変更前は2200万だったんだけど、2400万に変更。トライアルバトルエクストリーム牧人プラスの HP 変更は6月27日のアップデートにて実施予定です。ということで、プラス200万ですね。ここまでなってくるとさ、エクストリームとエクストリームプラスのさらに上でやった方がいい気がするんだけど、どうなんだろうね。なんかエクストリ、刻めなく、結構さ、エクストリームの後のエクストリームプラスのさ、パワーが高すぎないかこれ。ってちょっと思うけど。だってさ、エクストリームってさ、確か1500万だったよね。2400万になるって、プラス1000万だろ？結構なんか新しい企画を作ってもいい気がするけどね。まあ、クソどうでもいい話でした。はい。まあ、そういう感じで、2400万、プラス200万は、えぐちだね。まあ、バブ召喚プラス攻撃とか、まあ、ベルゼバブ召喚攻撃とかならいけるけど、まあ、攻撃のみ2400万。できんの？攻撃のみ2400万って。むずそ。できんのかな？もう考えてみましょうか。はい。という感じで、プラス200万されるみたいです。バトルで獲得できるクラッチチャンクについて、難易度エクストリームプラスのバトルで獲得することができるアイテム、クラッチチャンクの獲得量を増やします。ということで、まあ、肉がね、取れる。まあ、だから、肉集めの時間とかそんなにかけなくても良くなったのかな。下のね、アップデートでも、込み込みで、そんなに肉なくてもいいのかなって思っちゃったりもしたね。はい。で、次、気空弾の昇格について、本戦バトル1から3戦目における昇格戦ランキング及びアディショナルランキングの順位に応じて、1段階上のクラスに昇格することができる気空弾の総数を増やします。まあ、もともとあんまり俺この仕様を使ったことはないんだけど、ずっと A にいるから。まあ、その本戦が終わった後に貢献度上位何位がクラスアップするみたいな仕様があったのかな。で、B クラスから A クラスへ昇格するのは、もともと200だったんだけど300へ。C クラスから B クラスへ昇格できる気空弾は300だったんだけど600へ。本戦未選出から C クラスへ昇格できるのは、もともと400だったけど1000へ。ということで、まあ、本戦出れる気空弾の数が純粋に増える、みたいな感じになってそうですね。あ、本戦というか、まあ、気空弾数自体は、総合的には増える、みたいな感じになってるのかな。で、これよ。累計貢献度報酬について。累計貢献度、8000万かな ?1、10、100、1000万、10万、100万、1000万、1億。8億だわ。全然8億だわ。8億報酬としてアイテム、時の流差を追加します。ということでね。まあ、もともと、累計貢献度の最大値って、10億だったかな ?10 億で報奨石1000個ぐらいもらえた記憶があるんですけど、はい。まあ、その間に時の流差が追加。ということでね。まあ、10賢者の最終とか、まあ、そういったところでも。結構緩和されてきたね、時の流差。まあ、もうそろそろ、まあ、この古戦場が終わった段階で、あれだな、バハムート、ルシフェル、超越す、墨で、十賢者も終わり、みたいな人も、ぴょろぴょろ出てきそうな感じしますけど、神滅戦でもね、時の流差もらえるだろうし、まあ、ここから、今んとこ、6個かな神滅戦で残り5個もらえて、まあ、古戦場ごとに1個ずつもらえる、みたいな感じになってるから、まあ、時の流差の数は、まあ、これから結構もらえるということで、よろしくお願いいたしますって感じなんですけど、
はい。まあ、こんな感じでね。で、次。難易度、ヘル200のバトルについて、挑戦に必要なグラッチチャンクの数を以下の通り変更いたしました。変更前は30だったんだけど、変更後は20ですね。10個減りました。で、獲得できる貢献度について、難易度ヘル200のバトルから獲得できる貢献度を増やしますということで。まあ、これの理由はですね、古戦場って、150回ってんだよね、みんな。うん。みんな150回ってるから、まあ、200は、フルオートとかのメインの人。うん。手動で回る人は150回ってんのね。今4ターンとか3ターン締めとかで、4ターン、5ターン、6ターン締めとかで、150ヘルを手動で回るのが貢献度稼ぎ的には早いよね、みたいな。まあそういう環境なんですよ、今のところ。なんだけど、まあここになったことによって貢献度が増えたから200ヘルを手動でやる行為が、いいんじゃないみたいな。200L 手動は結構趣味が混じってるというか、ガチスピード勝負だったら150頑張ろうか、みたいな。なんかそんな感じのイメージがあったんですけど。うん。まあ、200のバトルで貢献度増やすってことで、手動でも200をやる、みたいな感じになるかなとは思います。グラッチチャンクの消費数が30から20に減ったことによって、肉集めに対する時間をかけるのもそんなにいらなさそうだなっていうような感じになりましたね。うん。まあ、肉はね、今んとこ俺1万でやってるけど、まあ、1万ありゃ、消費できねえわ、ぐらいにはなってる。普通に生きてるんだったら。コランとか目指すんじゃなくて、まあ、最高報酬、古戦場での最高報酬もらいたいですっていうのであれば、まあまあまあ、肉1万ありゃ、うん、まあ、何不自由なく生きていけたんだけど、うん。7000、8000とかでも全然不自由なく生きていけそうだね。はい。まあ、肉集め、1日がっつりやるだけ。1日3、4時間がっつりやるだけで。うん。まあ、攻撃団長バフとかついてる時にガッとやるだけでどうにかなりそう。で、まあ、そうなってくると、予選でちょっと貢献度積みたくなるよね。うん。予選で貢献度どうやって積もうかなっていうところで悩む気空団のところもありそうかなっていう感じです。はい。結構でっかいアップデートが来たような印象なんですけど、まあ、肉の2000、プラス200万が攻撃のみ編成とかだったらね、結構大影響を及ぼしそうなので、どうしようかなっていうようなところです。皆さんもご意見あったら下のコメント欄で教えてください。ほな、またお会いしましょう。じゃあね、バイバイ。